に、じゃあ。ええー、ちょっと、何？空に、待って空に、空を飛んでみたくはないか。どうした？おおい、あーもう、マラを見つけるのにまた登らなきゃいけなくなったじゃない。空にもさらわれちゃったし。そうね、食べられてないといいけど食わないと思うけど。それ最高、それ最高、行きましょう。なんかすごいところ来ちゃったけど、ちょっと話聞けますか。タイファン、タイクランには仕事で来たのだけど、ここでちょっと楽しんだって問題はないでしょ。なんか手前のお兄さんどうしたんだろう。すごい派手なミュージックね。違うね、こう。ペネロペ林家ペの親戚かな。キャー、私の推し DJ の曲、多分ええいや、 A じゃない、 A で返さないで、 A で返せばいいわけじゃない。あら、下にも行くね。リリス、あら、かわいい。タイクランシティは人が多いけど、他の場所じゃ見たことがないほどお互いのことを大事に思ってるわ。ほう。完璧じゃないけど、世の中はここから学ぶことが多いはずよ。はい。そう、あの、牛語のなんか、符号、すごい伸び伸びだね。で、なんか、なぜかその隣に無知持ってる人いるけど、恐ろしい世の中。こっちの下は？あ、なんか敵がいる。敵がいる？あ、はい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 。これは？パーン！エピパーン！エヴァパパーン！からの？パーン！からのゴリゴリ。オッケー。レベルが上がった。これは無理なんだよね。あ、ここはジャッカズンジャッカズンジャッカってなるんだ。多分ね、右側に行くんじゃないかなって思ってるから、俺はあえて先に左側を行こうと思うんですけど、なんで檻の中に人が閉じ込められてる。なるほどね、なるほどね。はい、すごい高さから落ちても平気な味だ。ちょっとあれは調整が重要だね。これどこまで行けんの？あ、こっちまで。あ、解けたー、イエーイ、オッケー。なるほどね。みんな寄り目だね、あの、なんの？あのスクリーンに映ってる女の子たち。眼科行った方がいいと思う。おっしゃー。で？ん？ん？え？で？これは下降りない方がいいな。落ちない方がいい気がするん。うん、下にも何かありそうだけど、うねえ、何、スタッフの方？ごめんなさいね、やめて。うう、恐ろしい女。あ、いいね。よし、新記録だ。おお、結構レベル上がるじゃん。あ、若元ラバナバ。上は何もないか。
はいはい。はい。こうね。そう、マップ把握しながら行かないと。空にいるよね。またあんたね。驚くことはない。君のオーラが僕をここへと導いたのさ。本当に。分かってきなさい。あの小僧も連れてきてくれたんだね。小僧。俺は小僧じゃない。あ、お前小僧だったの。あとね、私たちを気に入ってるふりもやめなさい。分かったよ。実は何が何でも君たちを止めろと言われていてね。うん。このやり方の方が君の好みに近いんじゃないかい？あんたを吹っ飛ばせるならね。お、ついに戦いになった。え、だけどチャージ下げてない。さあ、一方的にやることができるかな。え、なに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 。あ、そういうこと。はい、はいよ。回復量上がったな。強いんだよな、フィービーは。ああ、すごい、なんか痛みを快感と勘違いしてるんじゃないか、ちょっと。あ、出た出た出た。はいはい。おっしゃ、期待以上の強さじゃないか。たぎってくるね。やばい顔。まだウォーミングアップだけどね。本当に？もしかすると僕の雇い主より強いかも。こりゃくら替えした方がいいかもね。お、とにかく邪魔しないで。わかったわかった。だがこれで最後だと思うんじゃないぞ。さらばだ。おお、消えた。絶対あいつ最後仲間になるパターンじゃん。暗がりとか言ってるし。はいよ。ああ、ほんとこうか。次、階段の作り方してんな。あっ、ガードしよう。かった。あっ、どうしたらいいの、どうしたらいいの、どうしたらいいの。さっきのマッチョ行くじゃん。ちょっと横にいるワニが怖えんだけど。ああ、やばい。やばい、このワニ強そう。おお、してやる。なんか BGM が止まったんだけど、どうした。
そう、粉にしてやる。よし、すごい無音の時間。何があったの？なんで無音になったの？え、無音、え、不穏、無音すぎて不穏。あら、ソラニー。ああ、貴様、何者だ。俺の邪魔をしやがって。ゴエどもはどこ行きやがった。マラ、あなたがソラニーを誘拐したのね。すごい顔。あれ、夕飯食べてるの？おい、アジュナ、彼は。ソラニーは俺のもんだ。分かったか、俺のもんだ。怖えども、給料分くらい働け。奴らを消すんだ。ソラニー、愛してるよ。お前は俺とおいで。奴らを消せですって。それでさっきの続きを。絶対に絶対に私の子に触れないで。え、ソラニー、この子に髪の毛一本でも触れたらあんたの脳みそをドロドロにして、死体から耳を剥ぎ取ってお手製のネックレスにしてやるよ。ネックレスにするの？ソラニが怒った。怖えども。呼ぶんだ結局。一緒に戦ってくれる？呼ぶのかい。よし、これ飛ばせば OK でしょ。マラの声もあれだね、有名な声優だね。サイクランシティになってから急に声優陣が豪華になった。ただ名前が出てこないけどね。ごめんね、そこは許して。うわ、やめて、そうやって呼ぶの。あ、シュウ、何でジャンプしたの？弱っ。次はあんたよ、マラ。いやあなたたちに怪我がなくてよかった。あの人とご飯を食べてた。あれがマラよ、ね、すげえ豪華。そうね、彼も私と同じデーバだった。あ、そうなんだ。だけど虚栄心と欲望に溺れ、アスラと呼ばれる堕落した存在に変貌してしまったの。時間をかけて力が回復してから彼を浄化したかったんだけど。うん、そうだったんだ。マラは私を味方につけようとあの手この手で誘ってきたわ。自分の選択を認めて一緒に落ちてほしかったんでしょうけど。なるほどね。それは私が絶対に選ぶことのない選択よ。それに彼はあなたを傷つけると脅した。もし手出ししてたらあの場でぐちゃぐちゃにしてやってたよ、ね、怖いよ。そう、それそれ。アジュナ、この人が好きだっていうあんたの気持ちやっとわかったよ。そうだ、いい情報も仕入れたわ。チャクラゲートはこのビルの地下にあるそうよ。本当？さすがね。やるじゃん、そらに。私にだって奥の手はあるんだから。何を使ったの？あんなやつに奥の手なんて使わないでください。すごい丁寧口調。さて、今は急ぎましょうか。なんか出てきたよ。よう、ウジ虫ども、食べに来たぞ。食わんでねえわ。また落ちるパターン？またあいつ。下に行く前に上に登らなきゃいけないってことね。どういうことよ。いやもうわけわからん。さすがこのゲーム、わけが全くわからない。あ、これはこっちじゃない。で、なんか宝石の音が聞こえる気がする。何、ここ登んなきゃいけないの？あ、そういうこと。あ、うまい。これギミックを分かってらっしゃる。
え、こっちは、あ、あ、ただのあれかな。からの、こうね。こっちには何もないんだよ、多分ね。なんでここに電気があるの。こうか。よし。ねねねね。こうか。こうの？いや、多分届かない。届かない。届かない場合どうしたらいいの？これダメだよね。あ、いけるかも。こうしてこう。あ、いけたわ。で、普通にこっちいけたわ。え、いいの？こういうこと、こういうことしちゃっていいの？で、こうか。よし。バーン。あ。愚か者どもめ。俺が逃げたと思ったんだろうが、力を貯めていたんだ。貯めてた。護衛ども全員合わせたよりも強いぞ。だが、俺の力を無駄遣いする必要もなかろう。お前らの相手はガルーダに任せて部屋に戻るとしよう。ソラリ、後でな。ソラリ、後でな。ガルーダ・クルーエル。待ちなさい、マラ。もういないよ。お前が待ちな。俺が味わってやる、ひよっこ。またなんか変な出てやる。あ、いて。あ、これあれか。あ、いて。こういうこと。こういうことでしょ。あ、いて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 、こう。あ、違うの。え、どうしたらいいの。あ、これどこ。あ、いい感じにダメージは与えられてるみたいだけど。いいよ、いい感じよ。最終的に攻撃させなきゃいいんだから。こうやってね。ああ、あ、やばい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 。あ、逃げた。危ない。おしゃ。ポーン、ポーン、からのポーン。よし。はいよ、はいよ、はいよ。いいね、コンディグ的に有効。本当に。あ、届くんだ。それ届くんだ。あ、そう。はい。はい。あ、当たんなかった。当たるんかい、この距離で。とりあえず一発撃ってからの、飛ばして、飛ばしてからの撃ち落とす。オッケーオッケー、いいよ、いい感じよ。いいね、いいよ。え、なんか変な印出てる。
だが撃ち落とす。よし、さあ逃げちゃったよ。はい、でよし飛んだ。おっしゃやらせねえよ、やらせねえよ。やっと、あー今必殺ゲージ溜まってたな。ロックブレイカー、あ、いいね。あ、これ終わりじゃない。はい、余裕。ライナー参上。遅いよここは俺に任せろ。お前はマラを追え。オッケー、わかったわ。お似合いの対決ね。うん、確かにキーゴ同士だしね。ありがとう、ナーガライダー自分の役目を果たしているまでだ。この町と市民は俺の魂そのもの。タイクランを脅かす者には正義の鉄槌を下してやる。めっちゃポージングしてるけど。わかった、それじゃ長いんだね、話がね、長かったんだね。戻ってきたかったんだけどダメだったね。これは普通に落ちていい。あ、なるほどね。ほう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 、はいはいはい、インセル。じゃあちょっと今日はね、ちょうどいいからこの辺にして終わりますか。なんかちょっと今日は声優陣が豪華すぎない。聞いたことがある声の方たちばっかりだったね。ちょっと名前が出てこないのは本当に申し訳ないんですけど、じゃあまた次回よろしくお願いします。ありがとうございました。